晩餐は何がいいですか？赤だしの味噌汁とあったかい美味しいご飯とアジの煮物かな。自分の近所は八丁味噌って真っ赤な真っ黒けの豆味噌なんで、もうそれで育ってるんで、その味噌汁にあったかいご飯があればいけますね。じゃあ味噌汁、具はね、何でもいい、おじゃがでもいいし、ナスでもいいし、大根でもいいし、もちろん豆腐、わかめ、何でもいいね。作れますよ、味噌汁ぐらいは。煮干しの出汁から取るんですか？カツオ節削って。出汁はカツオと昆布ですね、やっぱり。じゃあ、ちゃんとそこから取るの？あんまり深く聞かないで細かいのはこっちに任す。じゃあ焼き麺だよ。焼くすのあれ。そう焼くすの焼きはそう。いや普通の味、まだ普通の味と一種類しか食べてないです。まだ普通の味です。でも寿司が食べたいです。寿司、はい、寿司のネタは何が好きですか？中トロです。中トロね。中トロだけ出てきてるんですか？最後の晩餐で1貫だけで終わらされてる感じ。もう10巻全部中途みたいな。それはちょっときついですね。死ぬ前にちょっと胃もたれだけは勘弁させてもらって。じゃあお寿司全般で、ね。